극단 좀 하시라고 이 아치자야 치과 세일을 지지 지먹고 긴급 화장실 역할을 기여서 국들에게라 아시까요 화장실과 수신 미 도쿄를 기토 하이도 비서 밝히듯이 우리끼리 지지 시각 시내 고급 고급 수신 비 도어 엘리베이터 고급 비 모키가 샵을 주신 빅토카 추가 세일을 지지해서 이루기실 맞춘 신비 도 기타 마신 식스겐 노고야 밀버스 지기용 밀탕을 주신 비 교만을 기억하고서 Thank you.
じゃアニメラ泣いてもなかったっけ。スネーク、さっき言い忘れてたんだけど。どうした？僕の研究室にはステルス迷彩の試作品が5セットあったんだ。それで？僕が着ているものを除いてあと4着ある。そんな引き算なら小学生でもわかる。スネークにも渡そうと思って取りに行ったんだ。そしたら残りの4セットがなくなってるんだ。それでさっき調べたエレベーターだけど、どうもおかしいんだ。どうやら誰かが止めてたみたいなんだ。お前が乗った時も重量オーバーの警告が鳴ったか。それなんだよ、気になるのは。警告が鳴ったんだ。エレベーターには僕一人だったのに。お前体重は62キロ。そのエレベーターは積載量300キロ程度のタイプだから、つまりここに最低5人は乗ってる。まずいよスネーク、ステルス迷彩を着たやつが乗ってるんだ。気づくのが遅すぎる。死ねスネーク。
行くのが遅すぎる。死ねっす。
大丈夫かい、スネーク。教えてくれ。ステルス迷彩に予備はあるのか。試作品は5着だけだよ。じゃあこれはステルス迷彩ではないな。何のこと？今狙撃を受けてる。こんなブリザードの中でだ。彼女だ。ウルフ。スナイパーウルフか。きっとそうだよ。彼女だよ。オタコン、お前喜んでるのか？違うよ。どうした？スネーク、彼女を殺さないでくれ。目を覚ませ。彼女いい人なんだ。きっと話せば分かってくれる。あの女はそんな甘い世界に生きてはいない。ここからはお前がよく見えるわ言ったでしょ、お前だけは私が狩る。今度は逃がさ。ウルフ、ダメだよ。言葉でしゃばるんじゃない。この嵐で狙撃するとは大した腕だ。分かる、女の方が戦士には向いてるんだ。ウルフ、やめてくれ。スネーク、私は近くにいるわ。お前の近くにね。自ら存在をアピールするとは、スナイパー失格だ。そう思う？私の宣言は死の宣言。近くにいるってことは死が近いってこと。お願い、スネーク、ウルフ。うるさい。誰にも邪魔させない。メリルの借りは返す。男は爪が甘い。最後の最後で音を上げる。
ずっと待っていた。私はスナイパーだ。待つのが任務。微動だにせず、ただひたすら。迷いられた。もう助からない。お前ならわかるな。楽にしてくれないか。私はグルドだ。ずっと落ち着けるところを探してきた。グルド、それでウルフか。私は戦場で生まれた。育ったのも戦場だ。銃声や怒号、悲鳴が私の子守歌だった。来る日も来る日も駆り立てられ、疲れたように戦う。それが私の日課だった。目覚めると仲間や家族の死体がルイルイと横たわっていた。私たちは朝日を見ながら今日の命を祈った。政治や歴史は単に私たちを殴るだけの存在でしかなかった。そんな時あの人が現れた。英雄サラディンが助けてくれた。サラディン、ビッグボスのことか。私はスナイパーになった。身を隠し、スコープから世界を傍観する立場になった。戦場を内からではなく外から客観的に見る立場に。私はそうやって戦場の外から殺戮を、人の愚かな歴史を見てきた。私は世の中に復讐するためにこの舞台、この決起に参加した。しかし私はウルフとしての誇りを失ってしまった。復讐の念が心も私を買ってしまった。今の私はいる当然。狼は高潔な生き物だ。犬とは違う。ユピック語では狼のことをケグルネクという高貴な生き物として崇めている。俺たちのような傭兵は戦争の犬と呼ばれている。確かに俺たちは消耗品だ。しかしお前は違う。狼だ。犬ではない。お前は誰なの？もしかしてサラディン？お前はメリルを助けてくれた。たとえ傍観者でも子供が血を流すのは見たくない。安心しろ。ウルフらしく気高く死ねる。今わかった。誰かを殺すために潜伏していたんじゃない。殺されるのを待っていたんだ。お前のような男に。お前は英雄だ。私を解放してくれる。どうしてなんだ。愛してた。どうした。銃を、私の銃を近くに。
銃は体の一部なの。スネーク、戦場でも愛は享受できるって言ったよね。僕は何もできなかった。それは持ち主に返す。俺にハンカチは必要ない。どうして？涙はすでに枯れている。地下整備基地に潜入する。時間がない。自分の身は自分で守れ。誰も信用するな。ああ。メタルギアの破壊に失敗すれば、おそらくここは空爆を受けるはずだ。そうだね。もう会うこともないかもしれん。無線機は手放さないよ。ずっと追跡してる。いつでも逃げていい。残りの人生、好きなように生きろ。スネーク、彼女は何のために戦ってたのかな。僕は何のために、スネークは何のために。生きて会えたら答えを教えてやる。分かった。その時までに僕も答えを探しておくよ。
るんじゃないの。孔子は悪活にしかずってことわざがあるわ。かっこよく死ぬよりかっこ悪くても生きてる方がいいっていう意味なの。私もそう思うわ。死んじゃったらもう何も楽しいことなんてないもの。死にたいとか思う気持ち私にはわからない。スネークは必ず生きて戻ってね。